はい、皆さんこんにちは、榊敦でございます。1時ですね、20分を回りました。2月は11日サンデーでございまして、2月も半ばですね、ほんまにね。行きましょうか。チョソンラインでございまして、今日の13時と言いますから、まあ、20分ほど前に出た記事ですね。精神科閉鎖病棟は10から20代でいっぱい、心の病を患う韓国の青少年たち。あのね、精神科閉鎖病棟というのはですね、どういうところかと言いますと、精神科には閉鎖病棟と開放病棟があるんですね。開放病棟というのはですね、皆さんが思い描いていらっしゃる普通の入院です。いわゆるこう一般人も彼らも出入り自由なわけですね。もちろん病状によってですね、お前は、まあ、外へ出るなと言われる人もいるかもしれませんけども、まあまあ、いわゆる、まあ、ベッドがあってそこに寝ていて、まあ精神科の場合寝ていない人多いですかねうろうろできるというのが開放病棟。閉鎖病棟というのはですね、こう病棟の一区画に出入り口のドアがあって、そこがビシャンと閉まりますとですね、要は自由に出られない、うん、わけです。その区画内は自由にこううろうろできるんですよ。できるんですけども、外、そこから外に出られないっていうのは開放病、あ、閉鎖病棟です。その閉鎖病棟がですね、10から20代でいっぱい。閉鎖病棟はなんで閉めるかと言いますとですね、外へ出ていくとですね、よろしくない行為をなさる場合が多いわけですね。変なことをしたりっていうのもありますけども、精神病の場合はですね、いわゆる自傷行為、つまり自分をですね、なくしてしまうような行為をなさる方が、まあ、いわゆる極端な選択というですね、それをなさる可能性がある方が多いんで、外には出さないと、いわゆる目の届かないところには行かせないというのが閉鎖病棟の主な目的で、まあ、中にはですね、暴れ回って人を傷つけたり物を壊したり、というようなことをなさる可能性がある人もですね、閉鎖病棟の中には入ります。本文行きましょう。テグ、まあ、日本読みすると大帝ですけどね。テグの中学生シンさん14、まあ、数年間ゲーム中毒を患っていた。自分の部屋で一晩中ゲームばかりをして過ごした。学校にはいつも遅刻し、友人からはゲームオタク、マニアとからかわれた。シンさんは自分を必要のない人間と責め立てた。昨年末、深刻なうつ病という診断を受け、大学病院の精神科病棟に入院しようとしたところ、空き病床がなく、今月になってようやく入院することができるようになった。セブランス病院小児青少年精神科のシン・ウィジン教授は1月29日、過去の成人統合失調症患者を収容していたセブランスの閉鎖病棟30カ所が最近では10から20代の青少年でいっぱいとし、ほとんどが深刻なうつ病で自傷行為に走ったり自殺を図ったりした子どもたちと述べた。うつ病や自傷行為などで精神や心が病んでいる10から20代が増えている。国民健康保険公団によると、2017年に10から20代の精神病入院患者数は13,303人で、全患者の 14.6% となった。ところが一昨年は16,819人、過去 22.2% と5年で10ポイント近く増えた計算になる。増加速度が速いのも問題だ。国立中央医療院などがまとめたところによると、21年6月から22年6月までに自傷行為や自殺の試みで救急病院に来院した 43,268 のうち 46% が10から29歳と、まあ、なんか若い方が病んでるんですね。ちょっと飛ばしましょう。最近うつ病患者も10代と20代で急速に増加している。専門家らはうつ病などによる広域衝動性交がうちに発症すると、
自傷行為、外に現れると犯罪に下がるケースが多いと説明する。最近10から20代の間ではソーシャルメディアを通じて自分の身体の一部を傷つけた写真、別名自傷展示、そんなことしあるんですか、写真を共有するケースが増えているという。幻覚効果を引き起こすとされる特定の風邪薬を多量に服用し救急室に運ばれた薬物自害についてのレビューも多数見受けられるということで、この記事が終わっています。あの10代20代、え、今日もね、別のあのあれですね、動画でですね、あの国のあの社会はとっても生きにくいんよと。で、あの成人のですね3割がストレスを抱えているというような、あ、動画も出させていただきました。全体的に病んでますね、あの国。このなんと言いましょうね、病んでます。で、病んでる原因というのも何となく分かるんですけどね、僕らから見ていると。僕らは何と言いますか、外国人ですから、こう客観的に見れるんですよ、あの社会を。で、やっぱりね、あの、まあ、さっきも言いましたけど、あの国に生まれてよかったなとつくづく思うんですよね。とってもとっても生きにくいわけですよ。で、そこにね、多感なですね10代20代の人たちがやっぱり生きてるとね、ストレスの感じ方が半端ないやろなと。過度な競争社会ですね。で、その常に競争にさらされていてですね、で、勝ち組がですね100人に1人が2人なわけですよ。そうすると98人が負け組でしょう。もう負け組になるということはやっぱりストレスであってですね、親の期待に沿えないということですね。まあ、まあ、その親も親ですよね。そのいつも思うんですけど、その子供がね、自分よりもですね、こう、なんて言いますかね、こう、偏差値社会で高いところに行けるとね、幻想もすごい多すぎ。あのね、自分がね、ここやったらね、子供はね、これより上に行ったらもうむちゃくちゃいいとしなきゃいけませんよ。で、下でも当たり前なんですよ。あの、それは自分がね、自分が例えば偏差値60やったらね、子供に偏差値70を求めたらあかん。絶対あかん。まあせいぜい63でも5でもね、もう上出来ですよ、それで。それをね、自分がですね、こう、自分の環境が良くなかった、例えば行きたい塾に行けなかったとか、いい先生に当たらなかったか、俺はほんまはもっと行けるはずやったんやと、ほとんどの人はそう思ってるわけですね。日本人の場合ね、僕は知ってる。お隣さんはですね、それももっと過度に思ってるんじゃないですかね。お隣さんって何でもね、自分に都合のいいように解釈するんですよ。あの、全部こう自分都合で、あの、希望的観測が強すぎるんですね。だからね、自分はあかんかったけども、子供はうまくいくやると皆さん考えるんでしょうね。いわゆるリアリティがないんですよ、大人さんって。なんでやろうと思うぐらいリアリティがないんですよ。それも上から下まで。お前ら何考えてんのと思うんですけど。何でも都合よく考えてですね、つまりでは自分は偏差値60で終わったけども、息子は70いくはずやと思ってるんですよね。あるいは娘がね、それやめた方がええでと思うんですけど、そんなところに育ってしまうとですね、やっぱりストレス強すぎるんでしょうね。で、鬱になったり精神病になったりするわけです。あの、なんて言いますかね、人間ね、そう強いもんちゃいますよ。いや、僕もですね、61年生きてきてですね、いろんな人に接して、いろんな人、あの、見てきましたけども、基本的に人間って弱いですよね。あの、心臓に毛の生えたやつとかって、たまにいますけど、そういう人ってある意味病気ですからね。いわゆるサイコですよ。で、大人さんでもね、超ごくみたいな人がいるんですよ。何こいつってくらいですね、めげないわけですよ。で、自己肯定感が強すぎるんですよ。あんな人もいますけどもですね、あんなんとこしでしょ。いやー、まあ彼はたまたまご本人は甘くいきましたからね。娘さんはいまいちでしたけども、息子さんはどうか知りませんけどね。ああいう人もいるんですけど、あれが全ての韓国人のパターンではないと思います。やっぱしこう、なんていうか、理想の人生を歩めない人の方が大半でして、
そういう人はやっぱりストレスで気を病んでですね、そうなってしまうわけであって、もう少しですね優しい社会にすればいいんですよね。の勝ち負けなんていうこともせずにですね、勝ち負けもまあ確かに必要ですけども、負け組をですねこう足げにしない社会になればいいと思うんですけど、あの国は負け組を足げにしますからね、水に落ちた犬は叩けというようなことわざがあるぐらいにですね、負けてしまうとですねもうとんでもない目に遭うわけですね。それがこう彼らのストレスにつながってるんではないかなと思います。この著存オンラインのですね今読みました記事のアドレスを一応貼っておきますね。はい、皆さんどうもありがとうございました。